戻る階段。ある資格学校に通っていた時のこと。校舎3階のいつもの自習室で、私と A 君、B さんだけが残って課題の仕上げをしていた。帰りにみんなでご飯でも食べようという話になり、課題を切り上げ、3人は自習室を出た。エレベーターが調整中で使えなかったため、階段で降りることに。課題の話や、あそこの定食屋が美味しい、なんて話で盛り上がりながら、階段をトントン降りていって、1階のロビーに着いた。はずだった。3人は唖然。そこはまだ3階だった。当然さっきの自習室が、その先にあり、階段の踊り場には3階の表示もある。しばらく沈黙した後、きっとここは3階と同じ作りをした2階なんじゃないかって、無理やり納得させ、もう一度下に降りた。そこはまたしても3階だった。やっぱりさっきの自習室と3階の表示がある。なんで？確かに階段をずっと降りてきたよな。通りがかりの清掃のおじさんに、ここは3階かと聞いてみたら、やっぱり3階だという。もう3人とも、わけがわからず、軽いパニック状態。エレベーターの調整が終わったみたいだったんで、急いでエレベーターに飛び乗った。一階のボタンを押して待っている間なんて、もう祈るような気分だよ。ものすごく長く感じたのを覚えてる。そして当たり前のように一階のロビーに着いた。ファミレスに立ち寄った私たちは興奮冷めやらず、ご飯もそっちのけでさっきの出来事を検証。でも結局何が起こったのか、原因は不明のまま。狐につままれた気分って、まさにこのことだと思うよ。一体何だったんだろう。校舎は4階建て。何度階段を降りても、同じところに戻ってくるなんて、物理的に不可能だよね。目印については、目に見える光景。階段脇のポスターや、掲示物の位置。3階の表示などが目印になりました。後で確かめに行った2階の光景は全く別だったし、何度も目の前に現れる全く同じ光景の不気味さは今でもはっきりと覚えています。私たちはどこか別の世界を歩いていたのかな。さっき帰ってきたはず。不思議な体験はいくつかあるんだけど、未だに気になることを。私が高校の頃の出来事。自分の部屋で夜中本を読んでいたら、玄関が開く音がした。1時頃だったかな。母が出かけていたから帰ってきたんだと思った。そうしてトイレのドアを開けて、しばらく経って流す音。いつもなら、私の部屋の電気がついていると、まだ起きていたの？って部屋に入ってくる。だけどその日は、少しすると、目覚ましを鳴らす音がした。私の母は心配性で、目覚ましをセットするときは、音が鳴るか確認をする癖があったから、私の部屋には来ないで寝たんだな、珍しいなと思いながら本を読み続けていた。そして30分くらいするとまた玄関が開く音。
そして靴を脱いだり、歩く音がした。え？誰？と思い、部屋から出てみると、寝ているはずの母だった。さっき帰ってきたよね、と聞いたんだけど、今初めて帰ってきたという。あんなにはっきりとトイレや目覚ましの音を聞いていたから信じられなくて、母の目覚ましがセットされているかを確認しに行った。目覚ましはセットされていなかった。そういえば、さっきは足音はしなかった。今起きたことを興奮気味に話したんだけど、勘違いで片付けられてしまった。翌日、他の家族に話しても信じてもらえなくて、その時は絶対に勘違いでも寝ぼけてもいないって強く思っていたんだけど、時間が経ってみると違ったのかなと思うようになってきた。そんな時、もう一度似たような経験をして、やっぱり気のせいじゃなかったって。その時はテレビや電気もついていたし、謎の白い煙も見たから、ほんと気のせいじゃないって思うんだけど、これは一体何なんだろうか。床下の骨。中学の同級生の家が新築した。建前が終わった状態の頃、風もないのに、その家が揺れているのを何人もの人が見ていて、その家族に教えた。家族は土台に問題があるんじゃないかと大工に相談。床下に当たる部分を掘り返したりして調べたところ、人骨を発見。警察までが来る大騒ぎになった。結局、曽祖父のものだということで落ち着いたのだが、当時、私の父や母は生きている時のその人に会ったことがあると言っていた。もちろんその頃でも土葬の習慣などはない。なぜそこにあったのか家族もわからないという。ドッペル。幼稚園の時、友達が二人に分裂していた。うちで私のささやかな誕生日会を開くことになったので、招待状っぽいものを自分で作成。ともちゃんという子が、とももと呼んでいたんだけど、そのあだ名に本人は、やめてよもう、といつも言っていた。ぽっちゃりして、桃みたいな子で、やめてよが可愛かったんで、みんなでよくからかって遊んでいた。私はいたずら心が出て、宛名にとももちゃんへとバッチリ書いて、ダメ押しに桃の絵まで描いた。明日渡した時の反応を楽しみにしつつ、その夜は寝た。次の朝、ともちゃんが二階の教室にいなかったので探してみると、なぜか何もない一階に一人で降りていくところを見た。朝の会始まっちゃうよ。それとこれ、誕生日会来てよってカードを渡したら、ともちゃんは、ありがとうって少しだけ笑った。あれ？とももに反応しないな。桃の絵はやりすぎたかな？顔色を伺っていたら、そのまま一階に降りて行ってしまった。元気がなかったし、私は少し反省した。でも、朝の会が始まっても、ともちゃんが来ていない。先生が、とももちゃんは、熱が出たからお休みです、と言った。ちなみに、先生も、とももちゃんって呼んでた。私は、さっき会ったよ、と主張したけど、聞いてもらえなかった。本人は本当に家で寝ていた。
招待状は一階に落ちていた。私は一階には行っていない。不思議なのが、この時の一連の記憶が、現実のはっきりとした色ではなくて、水色がかった風景でしか思い出すことができない。一階に落ちていた招待状を拾った同級生が、このことを覚えているから、記憶違いではないと思う。カセットテープ。これは僕の友達の N が体験した話です。怖いもの知らずだった N はよく心霊スポットや廃墟に行っていたそうです。ある時 N が友達5人と病院に行ったそうです。その病院とは2年前ある事件で廃墟になった病院でした。そして病院の中に入った N たちは、うわ、やばそうだな、とか言いながら、病院の中を歩いていきました。すると何事もなく、手術室に着いたそうです。結局何もなく、つまんなかったな、と言って、病院から出ました。帰りの車の中で、N がいきなり、おい、見てみろよ。と言って、カセットテープをポケットから出しました。友達たちは、やばくないか?と言って、口々に、捨てた方がいいぞ、と言いました。でも N は聞く耳を持たず、車の中でカセットテープを聞き始めました。案の定、女性の声が入っていて、殺す。N はそのカセットテープを持ち帰ったらしいです。そして家で一人で聞いていたら、お前を殺す。声が変わったと思った瞬間、窓の方からバンって音がして、振り向いた N は目を疑いました。血まみれの女が窓を叩いている。びっくりして気を失ってしまったらしいです。次の日、目を覚ました N は窓を見てみると、血がべっとりついていて、カセットテープがなくなっていたそうです。それ以来、N は心霊スポットとか廃墟に行くことをきっぱりとやめたらしいです。午後からのあなたの運勢を占う午後からじゃんけんタイム。それでは皆さん行きますよ。準備はよろしいでしょうか。じゃんけんポン。今日の私はグーを出しました。ですのでパーを出したあなた、今日ちょっと時間が早く公開しておりますのでね、今日の運勢はパーッと明るく、そしてパーッと好きなものを買って、好きなものを食べて、ね、運気をアップいたしましょう。今日のラッキーアイテムはですね、パーッと使ってもらってもね、ダメなんで、そんな無責任なことは言えないんでね、今日のラッキーコード、ラッキーアクションはですね、プチ贅沢でございます。自分のね、なんか好きなもの食べ物とかね、プチッとね、プチって、プチでね、ガッと言っちゃダメですよ。ガッと言っちゃうと責任取れないでね。責任取れって言われても、ガッと使っちゃったじゃないですか。どう責任取ってくれるんですかって言われたら、取れませんので、自分の範囲内でね、プチ贅沢をしてみてはどうでしょうか。お休みですからね。ということで、またお会いしましょうね。お離れ婚でございます。またね。